ティーカップ。嫌がる。したら嬉しい。新しいお洋服。チーカだ。なんか幼稚園生のミルク。めっちゃ可愛い。キリしたの。キリキリキリ。キリしたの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 。何の顔？嬉しい。何の顔？ビビりながら近づいてる。かわいいね。じゃあね。これからね、月曜日来るね。でも尻尾ずっと振ってる。可愛い。可愛いですね。嫌じゃないもんね。ワンちゃんにもね、好かれる。珍しいそうだね。本当に。いいじゃん。やりこだよね。いい子やね。何歳ですか4歳。4歳。無事で歩きしてる。いいじゃん。いいじゃん。いいじゃん。ちっちゃいですね。3キロ。じゃあちょうど。1、2、3。気づいた？気づいた？気づいてないね。どんな匂いやった？なかった？かわいい。塗りたくてしょうがないよ、なんだ。
なんでそんな可愛いのよ。待って。